トゥルン系探索者 VTuber のザレシマスタチです。さっきご飯を食べようと思って、冷蔵庫の中にあるマヨネーズを取り出して、食って、マヨネーズを寄せようと思ったら、蓋が開いてて、台所がマヨネーズまみれになりました。というわけで、そしてさっきですね、マイクが新しく届きまして、そのマイクの検証動画といいますか、レビュー動画といいますか、今まで使ったマイクと変えるとこれだけ変わるよという動画になります。で、一番最初に自己紹介の時に実はあれ違うマイクだったんですけど、自己紹介に使っていたマイク。今まで使ってたマイクは今この撮影で今喋ってるこのマイクですね。まだ試してないんですけど、さっき届いた新しいマイク。聞き比べて、マイクによってどれだけ音質が変わるかっていうのを、検証したいと思います。それでは行ってみましょう。はい、ということで。今、一つ目のマイクになりますね。さっきと比べても、だいぶ音質悪いんじゃないかなっていうのが、わかるでしょうね。ほんとね、このマイクね、めちゃくちゃ安物のやつで、1000円したかな ?1000 円ぐらいの多分、マイクなんですよね。もうおもちゃみたいなやつです。さすがにこれはって思って、自己紹介撮った後ですね。このマイクさすがに変えた方がいいなって思って、今使ってるマイクにしたんですよ。続いて、はい、こちらになります。これはいつもと変わらないものですね。自己紹介の次の動画。から、今までずっとですね、この動画を撮るまで、このマイクでやっていました。悪くはない。若干ノイズだったりとか、ちょっとした音が入ったりしちゃう。そんな感じですね。このマイクは結構有名なやつなんですけど、安くて、結構いい。3000円ぐらいのソニーのやつですね。これが今まで使っていたものになります。そして最後、新しく買ったマイクが、こちらですね。ついさっき届いた新しいマイクになります。なんか自分で聞いてる分には正直、わからないですね。変わったのかなって、よくなったのかなって言われるとちょっとなんとも言えない感じですね。さすがにこれじゃね、わかりにくいんで、音声波形とか見ながらマイクの音質を見ていこうと思います。ね、ちなみになんですけど、このマイクはですね、結構高くてですね、2万しなかったかなっていうぐらいの価格ですね。ペアとか忘れましたけど。というわけで、検証していきましょう。はい。ということで、録音したものを、順番に聞いていこうと思います。まずはじめにですね、一番最初のマイクで、撮ったものを流したいと思います。はい。クトゥルフ系探索者 VTuber のザレシマサチです。聞く感じだと、やっぱり音質が悪いなっていう感じは、あるのかな多分。続いて、二つ目に撮ったものがこちらです。はい。クトゥルフ系探索者 VTuber のザレシマサチです。はい。ということで、今までの感じですね。続きまして、先ほど届いたマイクがこちらです。はい。クトゥルフ系探索者 VTuber のザレシマサチです。良くなったのかな良くなったかな多分良くなった。これそれぞれなんですけど、音声波形を取ったので、少し見ていきましょう。はい。こちらですね。こう見るとですね、結構変わってるんじゃないかなと思いますね。一つ目を見てみると、音声の波形に、ばらつきがある。で、二つ目を見ると、こう、一定の音声波形になってるんですけど、ジャミジャミな感じが出てますよね。三つ目のを見てみると、なんか全体的に、すごく綺麗になっている。そんな感じがしますね。はい。いかがでしたでしょうか?私、探索者ですからね、クトゥルフ神話TRPGで遊ぶときに、これで、キーパーとして、プレイヤーとして、皆さんにクリアなことを届けることができるんじゃないでしょうか?ということで、ありがとうございました。よかったら、チャンネル登録、よろしくお願いします。バイバーイ!